こんにちは、みどりです。ニュージーランドより発信しています。このチャンネルでは日常の困難を乗り越え、心穏やかな生活を目指す知恵を共有します。今回も心に響く話を短くお届けしようと思います。今回はイライラ体験、不愉快な体験は客観的アプローチが有効というタイトルでお話しします。仕事や人間関係で不愉快な経験をして嫌な気持ちになることは誰にでもあります。そんな時、ネガティブ感情に襲われてそれに支配されてしまえば自分が損をしてしまうだけです。イライラの原因、不愉快の原因をなくすことができればどんなにいいことでしょう。でもこれは非現実的です。いろいろな人たちが共存する世界では考え方や意見の違いで衝突することもあるし、利害関係も生まれます。感じたくない不愉快なネガティブ感情に襲われることも珍しくありません。イラッとくるたびにその不愉快な感情に振り回されてしまえば、自分が辛くなるだけでなく、周囲の人たちにも迷惑がかかります。生産的で有意義な活動もできなくなってしまいます。もし自分がイライラする原因に楽に対処できれば、日々起きる不愉快な出来事にも振り回されなくなります。今回の話は、不愉快でイライラすることにどのようにうまく向き合うかについてです。結論を先に言えば、イライラの対象を主観的に見ることはやめて、客観的なアプローチを取るのがおすすめの方法です。嫌な出来事を主観的に考えれば、ネガティブ感情に飲み込まれることも多いからです。知らず知らずのうちにその感情に自分自身が支配されてしまうことになるからです。それよりも嫌な出来事を意識的に自分から少し離してみることです。ちょっと引いてみれば、同じことでもクールな目で客観視することが可能になります。そうすることにより、冷静な判断や対処方法が見えてきます。主観的から客観的に切り替えるのに役に立つのが、ジェネリック U というテクニックです。嫌なことやネガティブなことがあれば、通常は自分事として受け取り、傷ついて感傷的になりやすいです。例えばあなたは何も悪いことをしていないのに、A さんがあなたに嫌がらせをしてくる場合、あなたは、私は A さんから嫌われてしまったんだと思い落ち込むことでしょう。でももしあなたが何らかの理由で A さんのそばからいなくなれば、A さんは今度は別の人を見つけてその人に意地悪するようになります。つまり、いじめる対象はあなたでなくてもよくて、近くにいる別の誰かでもいいということです。たまたまあなたが A さんの近くにいるので、被害を被っているだけです。でも A さんにとってはあなたでなくても全然構いません。フラストレーションのはけ口は周囲にいる別の人でもいいということです。そう考えれば、A さんからの嫌がらせを自分個人のものとして受け取らず、もっと一般的な体験として書き換えてしまうことも可能です。A さんが私をいじめてくるではなく、時には近くにいる人を自分の欲求不満のはけ口としていじめてくる人もいると一般化して言います。これがジェネリック U の考え方です。ジェネリック U の例をもう少し紹介すれば、上司から嫌味を言われた場合、上司が私に嫌味を言ってきたではなく、嫌味を言う上司も時にはいるものだに変えます。自分が嫌味を言われたと思えば頭に血が上りカッとなりますが、この世の中には嫌味を言う上司もいるよねとあるある化してしまえば、自分が直接傷つくこともありません。そのおかげで自分はネガティブ感情に振り回されなくなります。大事な試験やプレゼンで失敗してしまった場合、僕は本番で失敗してしまい、とても後悔があるというのではなく、
誰でも本番で緊張してしまい、パフォーマンスが出ないこともあるよねに変換するんです。ジェネリック You の You はあなたという特定の人を指すのではなく、一般的な人間のことです。人間というものはこういうものだというように You が使われます。自分個人の体験を一般的なことわざとかあるあるに変えてみることです。そうする利点はその体験を広く捉えて、そこに意味を見出せることです。自分が何々であると自分に集中すれば主観的になりやすく視野が狭まります。一般化すればその体験を距離を置いて客観的に見つめられるようになります。主観的になりネガティブ感情に襲われてそれに支配されてしまえば何も建設的なことはできません。しかしネガティブ感情が軽減されてもっと客観的な視点に立てれば一歩引いた場所から冷静に考えることも可能です。ネガティブな経験をも学びの機会にして前に進むこともできます。このテクニックを使って頭の中でいろいろ考えるのではなく、紙とペンを取り出して書き出してみるとより効果的です。紙に名言っぽく書いてみれば頭にも残りやすいです。繰り返さない方がいいことなら、再びそれをすることもなくなるでしょう。ジェネリック You は自分自身のネガティブ経験を一般化して言葉にしてみることです。ネガティブ感情に襲われるような不愉快な出来事はあなただけのことではありません。同じようなことはこの世の中には数えきれないほどあります。だから一般化してしまうんです。簡単なテクニックで仕事や人間関係のイライラも軽減することができます。気軽にできて効果抜群なので、ネガティブに襲われたらぜひあなたも試してみてください。ということで今回はイライラ体験、不愉快な体験は客観的アプローチが有効というタイトルでお話ししました。最後まで聞いていただきまして本当にありがとうございました。次回も役立つ情報をお届けする予定です。応援いただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。ニュージーランド在住のみどりでした。それではまた次回まで。